で購入したグッズが届いたので開封していきたいと思います。4個に分けて買ったんですけど、なぜか2つだけ先に届いたのでちょっと待ちきれないので開けちゃうと思います。缶バッジもめっちゃ買ってるんですけど、ジョシュアさんが一つも自引きできてないので、もう今回で本当に欲しいです。お願いします。ということでいきます。せーの、トゥン。お、ミンギュー。今回ミンギューの缶バッジを使う。2つ目はミンギューです。2つ目いきます。せーの、トゥン。ミンギュー。お願い、本当にお願いします。せーの、トゥン。待って、本当にそんな被る？嘘でしょ三ミンギュなんだけど、どうしよう。本当お願いします。ジョシュアさん。ディノチンも初めてだ。多分ディノチンも今回初。ジョシュアさんどうしようか。せーの、パン。あ、そうか。足1。せーの、パン。ディノチン。めっちゃかぶるやん。やば。ミンギュ3つはやばくない？まあいいとしよう。まだあるので大丈夫です。まだ聞きます。よし。じゃあエクスタは2つです。いこうと思います。せーの、パン。あ、ディノチン。よし。スタパン。おー、すがんちゃんです。すごいなの、この2人。お待ちかねのオンライントレカです。いきます。せーの、トゥン。またミンギュ？何？ 3 人しかおらんの？本当に？すごいね。これスンガちゃんがディノチンだったらめちゃめちゃすごい。いきます。せーの、トゥン。あ、ワネさんだ。ありがとうございます。うん、そう、めっちゃ嬉しい。わーい、おいしい。ちょっと嬉しい。めっちゃ嬉しい。よかった。最後の最後で推しが出てきてくれました。本日はミンギュさんの日でした。次の日の朝に2便が届いたので開封していきたいと思います。それでは缶バッジからいきたいと思います。2つだよ、お願い。せーの、パン。ねえ昨日に引き続きミンギュさん祭りですね。ほんとすごいな。もう最後の1個です。せーの、ディノチン。昨日と同じじゃん。待って、本当に。アクスタ4ついきます。せーの、あ、純喜さんです。純喜さんはね、安定のメンツですね。はい、せーの、あ、バーノンちゃんです。バーノンちゃんも結構すでに。せーの、あ、出た。かぶれる。これ怖いな。かぶるやつですか？せーの、あ、オルさんだ。やった、嬉しい。よかった。また3人かぶるかと思った。ボカチが1つもないね。よし。これです。メインはこれですよ。いきます。せーの、パン。すがちゃんだ。嬉しい。かわいい。嬉しい。あとジョシュア様来ていただいて。ジョシュア様お願い。せーの、パン。おー、打ったんだ。ここでボカチが来た。やっぱりジョシュア様は引けません。ジョシュア様どこですか？どこにいるの？ということでご視聴ありがとうございました。バイバイ。